しいリストラーメンだ。グイードはここでもオーナーシェフとして腕を振るっている。自慢の料理は今もすべて湖で取れた魚だ。今作っているのはスズキの仲間、ヨーロピアンパーチ。おろした身にオリーブオイルとレモンをたっぷりかけて石窯で炭焼きする。